では引き続きですね、トーレンス のベルトドライブ方式のレコードプレイヤー TD2402、 こちらを聞いていこうと思います。その前にですね、このトーレンスというね、古くからのオーディオマニアのは知る人はいないという有名なレコードプレイヤーメーカーについて少し紹介しておこうと思います。トーレンスはね、すでにもう100年近く前にスイスに誕生したね、オルゴールのメーカーなんですね。でレコードプレイヤーが発明されてからレコードプレイヤーを作り始めて、世界で もうほとんど最大級のですねレコードプレイヤーメーカーになり、プレステージとかね、リファレンスとかそういった本当にもうマニアの間では、知る人のいないほどの名機のねレコードプレイヤーを作ってきました。現在もですね、数百万円という非常に高価なレコードプレイヤーもラインナップしておりますけども、一品館ではね、一貫してこのトーレンスの最も安くてフルオートシステムを搭載している190ですとか240ですとか、こういったものをおすすめしております。その理由はですね、なんといっても音がいいことなんですね。トーレンスのね、前身がオルゴールメーカーだったことと無関係ではないと思うんですけど、トーレンスのプレイヤーはですね、実に美しく、それ自体が楽器のように響いて、レコードをね、本当にレコードらしく温かく滑らかで情緒豊かな、ね、音で奏でてくれます。そういうことでね、私はすごくトーレンスのプレイヤーを愛好してるんですけども、ではこの TD2402 の、ね、解説を見ていただこうと思います。はい、こちらがトーレンスの TD2402ベルトドライブ方式のレコードプレイヤーになります。まず機能なんですけど、こちらのレバーにですね、33、45、78と書いておりますけども、78回転まで使うことができます。はい、ターンテーブルシートはですね、このようなですね、ウールのようなものを押し固めた軽いんですけども、こういう樹脂ではないものがついてますね。で、アルミダイキャストのターンテーブル、プラッターがあって、こちらの方にですね、モーターがあって、黒いゴムベルトがかかっています。ヘッドシェル、このストレートアームですから、こういうL 字型のヘッドシェルがついてるんですけれども、以前この部分からですね、このヘッドシェル外せたんですけど、今ここがですね、外れなくなっています。で、トーレンス社に理由を尋ねたところ、この着脱部分のですね、接触不良が多かったので、トラブルを防ぐため、直結にしたという返答でした。ただですね、今年ですね、トーレンスの社長さんとですね、お会いすることがあったので、このね、ヘッドシェルはですね、今後できればまた以前のように交換できるようにしてほしいというふうに伝えておきました。こちらですね、これ手前の方がストップ、奥側がスタートとなっておりますけれども、このプレイヤーフルオートシステムになっています。まずこちらの方でですね、30センチか17センチ、ドーナツ版か LP 版のサイズを選択しまして、このレバーをですね、奥の方スタートの方に動かしますと、このアームがですね、作動して、このようにですね、自動的にスタートの地点に戻って降ります。で、逆にですね、今度このレバーをストップの方に押しますと、このアームがですね、このように上がって、元の位置にこのように戻ります。で、レコードがですね、そしてその後に、そうですね、このターンテーブルが、ごめんなさい、止まります。で、フルオートシステムのプレイヤーは音が悪いというふうに言われるんですけど、これは実際に後で音を聞いていただくとして、フルオートの利点というのは大切なカートリッジとレコードを傷めないということですね。簡単便利という以上に、レコードカートリッジの保護の観点からも、このフルオートシステムっていうのを私は高く評価しています。こちらがですね、アームリフターです。手前で上がって押すと落ちます。このつまみなんですけど、ちょっとピントが合いにくい。これはですね、こちらが振圧ゲージ、こちらでゼロバランスを取った後、この数字でですね、振圧をかけていくというふうになっています。で、この水平方向に回るこのリングですね、これがですね、アンチスケーティング
のメモリというふうになっています。後ろにもあります。はい、まあ、あのトーレンス社の特徴として、まあ、この、 あの天然木をね使ったあの響きのいいキャビネットが使われているということがありますね。一つ、まあ、もちろんこれ突き板仕上げで、基本的には MDF なんですけども、ただあの、まあ、かなりですねこの中が空洞ではない忠実のですね MDF が使われているので、まあ、このあたり中がですね空洞になった箱のですね箱形状のこのキャビネットをね採用する国産品とは若干違っているかなと思います。このケーブルですね、出力ケーブルは直出しなので交換することができません。で、このケーブルってこういうね非常に華奢なね、オーディオマニアが見たらなんだこれはすぐに交換しようと思うようなものなんですけど、実際にこのケーブル結構音がいいので、僕は交換する必要は感じないですね。そしてここが 12V の AC アダプター、こういう非常に小さな AC アダプターが付属しています。はい、これがですねトーレンスのレコードプレーヤー TD2402 になります。それでは早速ね、ノラ・ジョーンズの、ロンスターですね、これをこのプレイヤーでね聴いていこうと思います。フロートですから、レバーをスタートにすればあとは自動的に演奏が始まります。ロンスター Where are you?いかがでしたでしょう。まあ、ここで聞いててもね、
先に聞いた音響ティアクとの、まあ、差はね、明らかなんですけど、まあ、もちろん値段がね、3倍ぐらい高いんですけど、ついてるカートリッジはね、トーレンスもこれ、オーディオテクニカの海外モデルのものが使われていて、まあ、先に聞いた音響ティアクとね、そんなに値段が変わらないカートリッジなんです。でももう音が全然違いますよね。例えばギターの音の、色彩感や滑らかさ、ボーカルの温かさや、表現力ですね。あとハーモニー、ノラ・ジョーンズがですね、オーバーダビングで、ハーモニーを奏でたところの2人の声の分離感とか融合感、ギターの細かい操作が音の変化となって現れる部分、ボーカルが前に来て、ギターが後ろに下がるという前後方向の立体感の深さ、音の広がり、まあね、あらゆる部分がね、やはり音楽らしくなってくる。一言で言うとね、まあ多くの国産プレイヤー、今まで高いものも来ましたけど、まあ、名機と言われる国産のアーブ、サークのものとかもね、聞きましたけど、それと比べるとトーレンスとか海外製品の多くはね、音楽的にね、聞こえるんですよね。国産品の音がいいんだけど、音を聞いてるっていう感じで。で、トーレンスをはじめとする海外製品の、まあ、もちろん国産品よりも良くないものもありますけど、海外製品のよくできたプレイヤーに関わらず、まあ、オーディオ機器の多くはね、本当にね、音楽をがその場で奏でられてる、生で演奏を聴いているっていう気分にさせてくれます。TD ね、2402は本当見かけちゃちでね、これがこんな値段っていうのはね、国産品と比べると、随分高いようなね、感覚を持たれるとは思うんです。でもトーレンスのね、小さいプレイヤーっていうのは本当にこうプレイヤー自体が楽器のように響いて、美しいね、音楽を奏でてくれるので、僕はトーレンスのプレイヤーすごく好きですね。フルオートもいいですし。はい。ではね、次はクラシックを聴いてみようと思います。
はい、クラシックをね聞いてみましたけど、まあ、冒頭の部分のねトランペットの伸びの良さ、晴れ晴れとしたね音の鳴り方、ここからもう全く違いますし、そこから曲がね進んでいくと、まあ、ヘッドホンでモニターしていても本当に生演奏をねモニタリングしてるかのような、実に本当に自然な音、生々しい音が聞けます。で、一番違うのはですね、ピアニッシモからホルテに音が大きくなるところ、タララララララン、タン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 っていうところのね、低音がドーンといきなり大きくなる、このエネルギーの上昇感が、これはもう先に聞いた2機種とは全然違いますね。このあたり国産品ではね、ラックスがレコードプレーヤー発売してますけど、価格的にはラックスの方が高価で、精度もね美しさも見た目のね、美しさも上なんですけど、こういったね音楽表現にね、かけてはこのトーレンスの TD2402 もね負けてないと思いますね。本当にね音の立ち上がりが早いんですよね。こんなにこう軽くて、なんかいい加減そうなねプラスチッキーなアームがついてて、でも安物そうなカートリッジがついてて、それでねどこからこんなエネルギー感のあるね素早い音の立ち上がりですね、これが出てくるかっていうのはちょっとよくわからないんですけど、この辺がねトーレンスマジックっていうか、本当にねトーレンスの素晴らしい部分だと思うんですよ。はい、今日はね3種類のプレイヤーをちょっと聞き比べてみましたけど、まあ値段がねトーレンス非常に高くて、まあ、15万円近くするんですけど、これがですねブラックの木目のものですね、黒一色のものになると値段がぐっと安くなって10万円を切ってきます。でもね音質はこの190というモデルもこの240とねそれほど大きく変わらないので、レコードをねレコードらしく聞いてみたいって、お考えならね一度このトーレンスのね190、240このあたりをねチェックされてはいかがかなと思います。まあ、個人的にはね100万とか200万とかのスピーカーやアンプと組み合わせてもね TD190 でレコードを聴くんであれば、僕はもうそれでいいかなっていう感覚を持ってます。なぜならレコードっていうのはね、あと音の細かさとか低音のレンジとか高音とかね、こういったものに関してやっぱりデジタルにはかなわないんですよね。ヒスノイズも入るし、ハウリングもあるし、スクラッチノイズもあるし、けどそのデジタルにはない宙域の温かみ、まあ、ある種真空管アンプのような厚みとか温かみ、広がり感、立体感、生演奏を聴いているかのような生々しさ、これがねやはりレコードの良さだと思うんですけど、もうこのね TD190 とか240はその良さをねこの価格で極めているところに僕は大きな価値があると思います。